どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、ロングヘアの方向けのルーズな編み下ろしヘアになります。で、結構三つ編みとか結構難しいという方に結構おすすめのヘアアレンジで、で、大人っぽく仕上がるのと、あと結婚式だったりとお呼ばれヘアに結構使えます。ですので、まあ、ロングヘアの方でいつもアレンジに悩まれている方、ぜひ一度これでお試しください。それでは動画をどうぞ。手にしっかりとなじませて全体的につけていきます。ブラシでしっかりと溶かしていきます。どちらか片一方に寄せて、大体でいいので3等分に分けます。真ん中の髪の毛以外をダッカールで留めておきます。真ん中の髪の毛をだいたい三つ襟ですね、この辺の部分にまとめてゴムで結んでいきます。で、結構根元ギリギリじゃなくて少し開けるぐらいで大丈夫かなと思うので、このぐらいのゆとりを持たせて結んでいきます。その下、だいたい5センチぐらい開けたところで、もう一度ゴムで結んでいきます。この部分の5センチ開けた部分の髪の毛を少し広げます。ここの根元付近の部分もちょっとだけ広げます。次に後ろ側の髪の毛を全体的にまとめて少しねじります。軽くだけでいいのでねじったら、このゴムの部分にまず巻きつけて、で、その次にここの下の部分のゴムですねの部分にも一緒に巻きつけていきます。で、ここの部分に、ゴムの部分にダッカール、ちょっと強めのダッカールですね、で、留めておきます。で、サイドの部分の髪の毛もしっかりと手節でまとめて、こちらも緩めにねじります。ねじった髪の毛もこちらとこちら、ゴムのついてた部分ですねに巻きつけていきます。毛先の部分でヘアゴムですね。で、結んでいきます。ではゴムの部分を押さえながら巻きつけた髪の毛を少しずつ広げていきます。だいたい束感は3ミリぐらいを目安に引き出してあげるとバランスがいいかなと思います。この辺の巻きつけた部分も同様に少しずつ広げます。この辺は結構出していいんですけど、この辺はそこまで出しすぎないようにする方がいいかなと。出しすぎてしまうと結構崩れて見えやすいので、少し抑えめで出すなら、毛先の部分をしっかりめに出す方がバランスが綺麗かなと思います。こんな感じで仕上がりました。結婚式にも使えるルーズな編み下ろしヘアになります。ロングヘアの方、セミロングヘアの方、ぜひ皆さん試してみてください。この動画良かったらグッドボタンと、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。それではさよなら。